どうもー、ふーじたです。からの富士、富士かもし、からの、僕は使いません、剣を使いません、竜が好きだから、ストツやないかーい。アラビアンと思いきやストツやないかーい。よろしくお願いします。はい、ということでね、アラビアンが配信されたんですけども、剣を持ってるのにクリアした時のパフォーマンスでしか使わない、敵と戦う時は使わないみたいなね、ナンバーがやってきましたけどもね、アーケードだとアラビアン、ファミコンだとスーパーアラビアン、三電子さんのナンバーですね、ということでね、今回はですね、まあ史上初と言っても過言ではないですね。これだけの量があるんですよね。これね、地方での買い物とか、こういったまあ一個一個のやりとり。だってこの袋の中だけでも、こう、こんなあるんすよ。何十個とかあるんすよ。で、さらにこの中には1個3万とか、するものとかもある。非売品のファミコンとかもあるんで、これ全部でね、50万以上買ってます。なんでこうなったかっていうと、まあ、とにかく数々買ってって、埋もれてって、新しいのを少し開けて、どんどん埋もれていくみたいなの。繰り返しで、こう、埋もれてったんで、どうだろうな、1年ぐらいの分が溜まってんじゃないですか、埋もれた分。で、さらに新しいものもあるんで、駿河屋さんとかね。だから今、このメインの家にあるものは全部です、これで。こうなったのは初めてですよね。だから、買ってストックされてまたみたいなの繰り返しだったんで、今買ったものを全部開けるっていう状態は初めてかもしれないですね。まあなんでこんだけの量になったんですよね。こんだけの量。いろんなところに保管してあるんですよ、この部屋なんですけど。一個一個をこう、マスクして、全部まとめて、ここに並べるだけで、ここだけでもう4、5時間かかってるんでね。マスクしてる時間を入れたら、もっとプラス2、3時間経ってるんでね。だからこれほんとね、1日がかりです、これマジで。買ったものを開けるだけなのにね、それほど溜まったみたいなことなんですね、これね。まあ、非売品、ファミコンの非売品、高いもので言うとファミコンの非売品が、まあ、3万とかするものがあったりとか、あとね、すごいのがあるんですよ。それは覚えてるんですけど、80年代に出たゲーム機の本体なんですけど、当時買って、それ以降、それはどっか行ったんですけども、それ以降手にしてないやつを、だから何十年ぶり ?40 年ぶりとかに買ったんですよ。これも珍しい。多分見たことない方が多いと思うやつとかですね。というね、ここで開けるものとしては、どうなん、最高額だったのかな、どうなんだろう。最高額プラス最高数ですよね。という、まあ非常に貴重な回なんですけどもね。それでは、行っちゃいますか。はい、それではね、もうこっちの前にある、この袋の中にある、このね、一個一個取引したやつなんですけど、これね、一個一個出してこう切ってみたいな、すごい時間かかると思うんで、さらにね、なんで、このやつ、この袋に入ってるやつは全部この開封しちゃって、もうパッパと見ていきたいと思うんですけど、どうでしょうかね。はい、それではね、封が全部開けたんで、この袋のやつをね、見ていきたいと思います。まずこれ、まあ、上から順にいってるんですけど、ん?ファミカセだな、これ多分。あ、これね。これ僕は好き。カラテカの箱付けはなかなかなもんですよね。箱節付きカラテカなかなか綺麗。じゃあ行きましょう。ん?あ、これか。なかなかレアなやつ出ましたね。あ、このカラテカはね、3000ぐらいですね。これもなかなかレアですよ、これ。はい、ファミコンのホーリーダイバーカセットのみ、これはね 4,5,000 円ぐらいですね。まあ記憶でちょっと曖昧な部分もあるかもしれないんですけど、まあもう明確にどのくらいだったら買うっていうのはあるんで、僕の中でやっぱりそれは大丈夫です。あ、これも結構貴重なやつ、マジで。悪魔城伝説の箱付き。いやでもこうなんかたまたまの偶然なんですけど、ホーリーダイバーってね、この悪魔城伝説とかドラキュラっぽいですからね。
ちょっと箱が歪んでる悪魔女伝説箱説付き5411円で買ってます。あれなぜかなぜかこれはね、ミニファミコンではなくてファミコンミニですね。これゲームボーイアドバンスの方のファミコンができるやつですねのソフト、はい、ゼビウススーマリマッピー3個ですね。これはね1500円ぐらいですね。メルカリ家庭用ゲームソフトって書いてある。なんかなんだこれはなんでこれがファミリーコンピューターだ。これねなかなかねいいんですよね。これねなんかドラゴンボールを意識したようなあられちゃんのハットみたいな感じもイメージしてるし、なんかいいんですよねこれね。いいっていうと語弊があるかもしれないけど、空飛んでくるんですよこの人。この説明書系ではないな。あ、なんか上に小さいものがまずある。トットコハムス、トットコハムスターじゃない、トットコっていうのもおかしかった。どこでもハムスターだ。ワンダースワンのナンバーがなぜかありますね。あ、これハミカセいっぱいあるんでこのように見ていきますか。おお、チップとデル2、これ多分これ目的で買ってる絶対。これ超高いんでこれ5000円とかします。そしておお、綺麗だし桃太郎伝説外伝だよねこれね、うん、これも高いやつ、これも3、4000円します。総合的に買ったねこれ、多分いいやつがいっぱいあるみたいなセットで。ワリオの森、これ対照的なやつですね。スーパーモモテツ、うん、カラフルなカセット多いですね。あ、ゼルダの伝説1、これも意外に高いです、2000円ぐらい。うん、モモデン、モモデンね、最近記事書きましたけどね、うん、もう一個なんかある、うん、デジモンアドベンチャー、うん、ワンダースワンだよねこれね。ワンダースワンですね。そういう感じのもので、これがまあまあ割と普通のやつで、まあこれも結構普通のやつですね。なぜかこれが入ってて、まあ重要なやつはこっちっすね、うん、これね多分全部で1万ちょっとだと思いますね。はい、どんどんいきましょう。こちら次、ん、おお、ファミベーシック V3 と、これはねなかなかレアだし、まあ押さえておきたいんですよね。このここの電池の蓋の爪はかけることもあるし、ここは紛失することもあるんですよ、ゲームウォッチと同じでね。だから色と、この色はねあのファミリーベーシック普通のやつとも違うし、だこれはねこれで何個か持っておきたいやつですね。 V3 これも高い、これも5000円ぐらいしてるんで結構やばくない、もう意外にいいのばっか来てない。そして次この箱系、なんだろう、結構厳重な箱来たね、またいいのがゴーストバスターズ2。ゴーストバスターズはね、まあ伝説のクソゲーですけど、ゴーストバスターズ2は良作な上にこれ後期に出てるから少ないんですよ。これゴーストバスターズ、これも多分ね4000とか5000してます。なんか全部いいやつ来てるね今のところ。ファミコンミニ、ファミコンミニがまあ若干対照的なやつでしたけど、次また嘘ホーリーダイバー、これも5000円ぐらいしてます。いや本当にさっきと違うんで、さっきのやつはこれなんでね全く同じようなコンディションでカセットのみ2個買ってるみたいなね。いやでもいいやつが多いなマジで。来たね、すげえのは来たね。すごくはないかちょっと傷んでるけどゴールドカートリッジですよ一応これ。お、怖い怖い、これちょっとねなんかメッキがかせるとよくない。ちょっとねこれ本来金なんですけどちょっと銀気味になってる、ちょっと痛みが多いボンバーマン、スーパーボンバーマン2のゴールドカートリッジ、スーハミ版。これはでも2万ぐらいで買ってますね。すごくねえかマジでやべえやつがない、やべえやつを買う必要ないんですけど、大衆的なやつが少ない、全部レアと言っても過言ではない。次来たねまた来て、いやマジですげえやべえもんばっか買ってるよ本当に。
富士来たね。また来て、いやマジですげえやべえもんばっか買ってるよ本当に。50万じゃ効かないかもしれないこのペースでいったら。この動画がいいと思ったら高評価チャンネル登録お願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。富士富士富士。